ましたけど、残念ながら雨降ったり止んだりと、ご覧の通り強風注意報になっているので、やるのをやめました。もうシートもめくり上がってしまって、また来てばかりに直してもらいたいと思います。ご覧の通りです。片付ける時間考えるなら帰った方がいいかなと思って、今日は終わりにしたいと思います。